さあスタート体制が整いました。京都4歳特別です。ゲートが開きました。ちょっとばらついたスタートになってしまいました。うちの方で、ウェルネスもちょっと立ち遅れというところでやりますが、1番のエコーシーザーが行こうとしております。それからラガーブラックも行きました。エコーシーザーの白い帽子、ラガーブラック、ちょうどオグリキャップは後ろの方に下がりました。後ろから行く作戦であります。今日は後ろから行くゼッケン番号15番のオグリキャップでありますが、先頭に立ちましたのは内枠からエコーシーザーであります。それから2番手がアルピガが2番手であります。それから3番手ラガーブラックでしょうか。おっと名称コテングが行きました。かわして名称コテング、外からパワーウィーナー、そして4番がラガーブラック、5番がマイネルフリッセ、ババが乾いてきたことがこの馬にとっては嬉しいところであります。それからその後ろ青い帽子、8番のミントビガーです。10番マグマアローであります。それから2番がハクサンバルダ、そして12番がコーエースパート、それからその外へナポレオンシーザー、ようやくピンクの帽子ただ1頭短枠してオグリキャップが外を通りましてぐんぐんと差を詰めていきます。天皇賞を勝ちまして絶好調の今日は見ない騎手が騎乗しています。その後ろ3番がウェルネスであります。それからゼッケン番号9番が北斗サンシャイン、そして2番がハクサンバルダ。こんな体勢でこれから第3コーナーであります。内回りでほとんど坂はありません。3番ウェルネス外を通りましてピンクの帽子が徐々に差を詰め始めましたが、オグリキャップ2戦2勝であります。先頭栄光シーザー、アルピが名称コテング、そしてパワーウィーナー、内から外へ並んでいます。それからマイネルフリッセでありますが、内を通ってミントビガー、オグリキャップ、ようやくゼッケン番号10番が上がってまいりました。馬込みへ入っていくオグリキャップでありますが、また内を救う作戦か、内へ行くか、未来騎手ちょっと外へ行った、おっと1頭故障であります。1頭故障しました。第4コーナーでナポレオンシーザーが故障でありますが、さあ内から一気にオグリキャップ参戦3勝もう間違いなし。これは強い、本当に強いオグリキャップ先頭。それからコーエースパートが2番手で頑張っています。コーエースパート7番のフミノアチーブが差を詰めてくる。完全に差が開いて、またあのコースから未来騎手オグリキャップ1着、そして2着にコーエースパート、楽々と勝ってしまいました。審議であります。審議のランプがつきました。京都は審議です。